孤独をポジティブに捉える名言25選。孤独の名言25選。孤独は優れた精神の持ち主の運命である。ショーペンハウアー。孤独な木は仮に育つとすれば丈夫に育つ。ウィンストン・チャーチル。意志もまた一つの孤独である。アルベール・カミュ。孤独であって充実している、そういうのが人間だ。岡本太郎。孤独な時、人間は誠の自分自身を感じる。トルストイ。友を探し求める者は不幸である。忠実な友はただ彼自身のみなのだから。ソロー。孤独とは物事を深く考えるチャンス。友達が多いことは必ずしも幸せではない。三輪明宏。孤立することが悪いなんてちっとも思わない。僕にとっては最高の気分さ。アンディ・ウォーホル。のんきと見える人々も心の底を叩いてみるとどこか悲しい音がする。夏目漱石。地球の美しさと神秘を感じ取れる人は、科学者であろうとなかろうと、人生に飽きて疲れたり孤独に苛まれることは決してないでしょう。レイチェル・カーソン。自ら進んで求めた孤独や他者からの分離は、人間関係から生ずる苦悩に対して最も手近な防衛となるものである。ジークムント・フロイト。ベルリンでも何も変わりがありませんでした。その前のスイスでも。人は生まれつき孤独なのです。アインシュタイン。真の孤独とはただ一人でいることではない。自らの真の自由と自己の尊厳を自覚し、それを楽しむ高度な生き方の一つである。久保博師匠。孤独の中でしか自分自身を豊かに深めていくような濃密な時間は得られない。斉藤隆。自己とは自分にとって最良の友人である。アリストテレス。人間の社交本能も、その根本は何も直接的な本能ではない。つまり社交を愛するからではなく、孤独が恐ろしいからである。ショーペンハウアー。孤独の時間にどうやって精神的な豊かさを培ったかで魅力には差がつく。斉藤隆。自分のことをこの世の誰とも比べてはいけない。それは自分自身を侮辱する行為だ。ビル・ゲイツ。自分が孤独だと感じたことのない人は人を愛せない。瀬戸内寂聴。人生とは孤独であることだ。誰も他の人を知らない。みんな一人ぼっちだ。自分一人で歩かねばならない。ヘルマン・ヘッセ。孤独を愛さない人間は自由を愛さない人間に他ならない。なぜなら孤独でいる時にのみ人間は自由なのだから。ショーペンハウアー。多数に追随すれば必ず自分を見失う。孤独を恐れずしたいことを続けるしかない。安藤忠雄。孤独な生活の目的とはもっと悠々と気ままに暮らすというただ一つである。モンテーニュ。一人でいられる能力こそ愛する能力の前提条件なのだ。エーリッヒ・フロム。孤独な人ほど愛情が苦手。自分を守ろうとしないで包み込むような愛情に身を任せてみては。三輪明宏。